おっと、通告にあった人間かどうか確かめるのを忘れておった。決定、身元不明者2名死亡ってことでいいかな。お前たち何を勝手に生きておる。わしの死亡決定を変更するでないわ。勝手に決定すんな。して、どちらが七つの大罪とおぼしき人物か。どちらも手配書とは似とらんようじゃな。これはわしも運がいい。その耳飾りの紋章は王家のものだ。つまり御身は決定、エリザベス王女。エリザベス王女？エリザベス王女っつったらこの国の第三王女様じゃねえか。御身には王国から捜索指令が出ておりましてな。生きたまま捕らえよとのご命令ではありますが、事故死ならば致し方ないでしょうな。おお、決定、事故死。エリザベス、おい、どこ行くんだよ。逃げ切れません。お前、諦めるわけにはいかねえって言ってただろ。私がおとなしく投降すれば
あなたの命をむやみには奪わないはずです。ジどの道ありゃ、俺たち両方殺す気だぞ。どうして、私、嬉しかったんです。たった一人で、七つの大罪を探す旅に出て、旅なんて、したことなくて、すごく不安で。正体がバレないよう、着慣れない鎧でクタクタになるまで歩いて、けど、誰を頼ることもできなくて。なのに、あなたは、どこの誰とも知れない私に優しくしてくれて、だから私は名も知らないあなたをこれ以上巻き込みたくないの。メリオダス、それが俺の名前だ。まさか、そんな、あなたは、だってそのシンボルは獣の、いえドラゴンの。うわっ、うわっ、どういうことだ。わしの剣は確実にこやつを仕留めた。だが一撃をもらったのはこのわしじゃと。なんだそれは。俺の剣。待て、貴様の顔には見覚えが。いや、だとしたらなぜ昔と姿が変わっていない。俺が誰だか分かったか。まさか本当に貴様。この尋常ならざる力は、あの伝説が。うわあ、七つの大罪、憤怒の罪、ドラゴンシーン、メリオダス。これで一人目が見つかったわけだな、エリザベス。残りの6人のことなんだけどさ、俺も用があって最近あいつら探し始めたんだ。情報集めのために酒場をやりながらな。これで看板娘がいてくれたら客も情報ももっと集まるんだがな。え、一緒に行くだろ。しっかり。王国に増援要請を。これは一大事だぞ。ナイスタイミングだろ。さすがホークママ。呼びに行ったのは俺だ。さあ行くぞ、次の町へ。